8月23日金曜日、美杉町の私立八千穂育園に私立美杉中学校の生徒が訪れ、園児と交流しました。美杉中学校は日頃から地域にある小学校や保育園との連携、交流を深めることで生徒を含めた地域の子どもたちの育成に取り組んでいます。この日は美杉中学校のブラスアンサンブル部と総合文化部の生徒10人が八千穂保育園を訪れました。はじめにブラスアンサンブル部がアニメ崖の上のポニョと隣のトトロの散歩を演奏しました。園児はトランペットやクラリネットなどから奏でられる生の演奏を楽しく聴いていました。総合文化部との交流では、生徒と園児がじゃんけんをして、勝った順に園児がプレゼントを受け取りました。このプレゼントは総合文化部の生徒がドラえもんやポケットモンスターなどのアニメのキャラクターをプラスチック板に書き、加工して作ったものです。園児は好きなキャラクターを選んでお互いに見せ合っていました。何の曲を覚えてる？今日演奏したの、ポニョとトトロ。本当、どっちが好きやった？どっちも好き。どっちも好き。お姉さんたちの演奏聞いて、どうやった？綺麗だった。綺麗だった。本当、大きい楽器で弾いとったやんか。見たことあった？あの楽器、あ、見たことあった？どこで？上にあってプップーって。うん、見たことあった。本当、音どうやった？すっごい大きかった。大きかった、そっか。演奏聞いてどうやった？楽しかった。プレゼント2人もらった？うん、うん、どんなプレゼントやった？ポケモンスターのイーブイ。あ、イーブイやったんや。人影やったんや。もらってどうでしたか？嬉しかった。嬉しく